ダセえ。今日じゃ行ってみましょう。ゼロレスゼロレスゼロレス。走れ走れ。最高。打てよ。何でもやれるよ。バットだけしっかり持てよ。それだけあと考えるな。うわ。立て立て立て。お願いします。ウーズラに乾いた声が響き渡りました。パワフルスピリッツ対駒澤大学軟式野球部。ルールは7回までコールドゲームありません。指名打者はありで行われます。この試合の模様を実況清水久志がお送りします。劇的なサヨナラ勝利で初戦白星発進のパワフルスピリッツ。勢いに乗る彼らに立ちはだかるのはシーズン3で1対9と大敗を喫した相手、駒澤大学軟式野球部です。今回も先発はカイト、キャッチャーは久々に向こうが起用されており、アキトはベンチスタート。第2戦の縛りルールは視聴者からの募集によりずっと笑顔で試合をするに決定いたしました。さあパワフルスピリッツシーズン4の第2戦、いざプレーボールです。よーし待ってこーい、よーし待ってこーい。1回の表、駒澤大学軟式野球部、1番の2年生小林が入ります。球審のプレーボールコールかかって先発回答1球目、まずはアウトコースから入りました。楽しいよ、楽しいよ、野球は楽しいよ。このところのパワフルスピリッツ、先発でチームを引っ張る回答、2球目が決まってストライクです。おお、いいや、調子を誘えね、笑っちゃうね、走ってていいや、カイトいいね。カリスマエースの名を欲しいままに3球目、変化球を投じてきました。ナイスキャッチャー、ナイスキャッチャー。体でかいよ。今日はキャッチャー向こうというバッテリーになります。カイトと向こうのバッテリーが果たしてどういう化学反応を見せるのか。オーケーのインサイド空振りです。今日も走ってます。いいよカイト、いいよいいよ、お前がエースだろ。いいよいいよ、球走ってるよ。ベンチの声に応える余裕もありそうだ。なんで振るか考えろ、なんで振るか考えろ。さあ追い込んで打ち上げました。サード左ちょっとバランスを崩しましたがファールです。パワフルスピリッツ、サードを守るのは近谷です。反応がグーだ、反応はグーだな、反応がグーだ。さあ追い込んでるよ。先制点は許したくない立ち上がり、2エンド2からここもファール粘ります。シーズン3のリベンジへ、まずはカイトがゲームを組み立てていかなくてはいけません。追い込んでるよ、追い込んでるよ。今日はアキトがベンチスタート、受けるキャッチャーは向こうです。再現再現勝負、いけいけいけ。ファウルか、わずかに当たっています。反応早い、反応早いよ。小沢野球にボンドも出るぞ。ゆうや、いいね、ゆうや頑張れ、いけ。そういうこと、最高最高、出た、クリさん。外へ外れました。
ち上がりからベンチに威勢のいい声が飛び交うパワフルスピリッツ。カイト帰んねえぞ、帰んねえぞ、コマあるぞ、コマ粘る1番の小林にフルカウントから、ここも粘ります。簡単にはアウト1つ取らせてくれません。駒澤大学軟式野球、スリーツーから打ち上げました。高く上がった打球、青空からボールが落ちてくるライト、ここはよく飛びました。ライト広も飛びました。ワンアウトです。粘る1番小林、ライトフライでワンアウトになりました。よく粘った、いいバッターだし、カイトよく粘った、ワンアウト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 、2番には1年生の戸下が入りました。慌てんな、慌てんな、いいストレート、アウトロー決まってワンストライクです。音出てるよ。2球目ショートな、ここは平凡なフライに終わりました。ショートのエンドレス、コバが取って2アウトです。レフトにはイダチャンネルのコバ、ショートにはエンドレスのコバというパワフルスピリッツ。3番には2年生の黒磯、変化球インサイドで決まっています。どうも快調にアウトを積み重ねていく先発のカイト。カイトのピッチングが打線にリズムを生みます。クリアコバ。サードチェーカー、レフトコバに声も上がって次の球選んでいます。2ボール1ストライク、いずれもアウトはフライアウトという 1,2 番打ち取っているカイト。3番黒磯にはどうか、ここも打ち上げました。セカンド入間、セカンドはコウ、二塁ベースの後方で取りました。スリーアウト、立ち上がりフライアウト3つ、先発のカイト三者凡退のスタート。駒澤大学軟式野球部1回の表0点です。兄、はい、はい、行こう、勢いつけてくれ、勢いよ。しゃあ、初回フライ2つ取りました。いい確率です。フライ3つ、素晴らしい。見てないんか。試合見てないか。あ、まずいぞ。あれ、もっと笑ってくださいよ。あとピッチャー、前のピッチャー、同じピッチャー、左サイド。さあ、1回見てるから、テッドでゴー。うまいオチだな、オチだな。いや、前回見た人いると思うんだけど、結構もうこれが生命線で、これが入ってこないと自分がちょっとどうしてか分からないタイプだから、これをとりあえず狙って送れないようにいこう。これをかわせたらおしゃれって感じでいきましょう。よし、オッケーオッケー、とりあえず投げなしね。とりあえず投げなし、オッケーオッケー。相手ピッチャーさ、相手ピッチャー、これが生命線、これが生命線って言ってるの。ストレートのこと、ストレート、喋りじゃん。喋りなわけないだろ。それ喋りトークの話。お笑い芸人じゃん、芸人なんだから。トーク一本でやってるみたいな。違う、ストレート。ストレート、ストレートの。多分ですけど、あの人多分野球経験者っすわ。あのピッチャー多分野球経験者。そりゃそうや、全員そうや。俺らが初心者なだけや。あれ初心者3人はおるんだよ。チーム、あえて野球部やから。笑ってんの、こっちが得したい。さあ、1回の裏、駒澤大学が守備につきます。前回パースペ相手に無失点、完璧なピッチングを見せつけた左の渋江が今日も先発です。2023年年末の国際交流大会において大学日本代表に選出され、日本を代表するサウスポーと言えるでしょう。対するパースピの打順ですが、
今日は 1,2 番コンビのヒロムとコバは前回と打順が入れ替わりまして、3試合ぶりにヒロムが先頭バッターとして起用されています。その1番、今日はライトヒロム、左バッターボックスからスタートのパワフルスピリッツ、先発は渋江、左ボールから入ってきました。ここまで3割オーバーという打率、出塁率、チームでも上位の数字を残します。出塁が鍵。3球目打ってピッチャーゴロです。渋谷落ち着いて一塁へ送りました。池田が取ってワンアウトです。流れつけろ流れつけろ、当たってる当たってるよ、コバちゃん。さあ、そして2番にエンドレスのコバが入りました。ここまで堅い守備、チームを支えています。打点も4というここまでのコバ。ヒロムが倒れた分、ここはコバが出塁してかき回したいところ。いいボール、アウトロー、角度もついています。少し腕を下ろしてから投げるスタイル。左バッターは外への対応が鍵になりそうです。インコースに来たボール、引っ張り上げてセンター前に落ちました。ヒット、今日の試合初めてのヒットはパワフルスピリッツ2番のコバ、ワンアウト1塁、センター前に持っていきました。いいだろ、待って、今日は2番ですが、チームの初ヒット、初めての出塁。さあ、そして3番、ご覧のように打率3割8分9厘という好打者のクーニン。初球は高めに外れています。コバコバコバ、足早いで、揺さぶれ揺さぶれ。チームの中でも打率は2番目に高いクーニン、出塁率はトップです。昨日センサーの時スライドあるから。先発のカイトが立ち上がりは三者凡退のスタート。そりゃこう疲れた、どうだ、一塁セーフです。ナイスエスラー。コバもう一歩、もう一歩、三塁ベースコーチは兵藤達に、低めわずかに外れて2ボール1ストライク。いやコバ気にしてるよ、あなた集中集中、揺さぶって、バッティングカウントになります。ボール先行、ピッチャーの渋江、駒澤大学軟式野球部。簡単に甘いところには行きません。このカウントよ、このカウント、どんどん下げ、どんどん、難敵合いということで仕掛けもあるか。パワフルスピリッツ立ち上がりの攻撃、しかしここは見ました、フルカウントまで来ています。クーニンの後に今日は4番キャッチャーで向こう、その後に5番ピッチャーでカイトという並びのパワフルスピリッツです。インサイド、おっと、腰のあたりに手を当てているデッドボール。痛いって顔しちゃいけないのかな、痛そう、痛くないか。クーニンから丸のサインが出ました。この笑顔です、大丈夫のようです。デッドボールで、さあパワフルスピリッツ二塁一塁チャンス、バッター4番キャッチャーの向こうです。フォアボール6つ、打点4、フォアボールの分出塁率もチームでは3番目に高い数字。初球からフルスイングです。出てきたんじゃないのこれ、4番の貫禄、貫禄出てきたね。打点4というのもチームの中ではトップレベル、3位タイです。コバとクーニングを置いて次のコバ、またインサイドは当たっていません。いい笑顔だ、もうポンした。どのピッチャーも立ち上がりというのは難しいものですが、さあ、3球も外れました。
いよ、走っちゃいなよ。ナイスだ、ナイスだ、いいよ、やつかんだ。センター前なの。いや、怖いよ。あいつ、あいつ、カイトもいるよ、この後、カイトもいるんだ、この後に。カイトは獣出せんじゃん。グーだ、グーだ。カイトの誰か知ってる。次も外れて 3-1 です。ワンアウトからヒット、デッドボールでチャンスメイクのパワフルスピリッツ。さあ迷わず行こう、ここは振り抜いていい、振り抜いていい、振り抜いていい、ないないない、ストライク止まっています。いいボールだ、それはナイス、ナイスボール、それは相手がいい。6という数字も光るバッターボックスの向こう、この数というのもチームの中ではトップです。高めなんとか追っつけてどうだ、ファースト後方のフライは弾みました、ファールです。YouTube 前ね、やっぱり相手のファーストちゃんとフライを追っかける各バッターボールをよく見て、そしてファールで粘って、このチャンス来てるよ。駒澤大学の先発渋江の立ち上がり、ボールを投げさせています。正真正銘のチャンスだ、ミスタースマイル、これ投げることなくチャンスだ、これ笑え。インサイド低め外れた、フォアボール。さあいきなり満塁のチャンス、パワフルスピリッツ1回の裏。バッターボックスは頼れるカリスマエース、そして主砲の一人でもあります、カイトがバッターボックスに向かいます。2024の一発目行こうか、カイトさん。じゃあ行ってみようよ、2024。一発目、一発目。向こうさんは全然楽しいよ。帰ってきてみんなで笑う。チームトップの2ホーマー、打点も2の5。カイトに対して1球目、初球打ち、どうだ、セカンドゴロ。2塁送ってアウト1つ、その間に3塁ランナーがホームイン。先制パワフルスピリッツ1回の裏、カイトのセカンドゴロ、その間に1点が入っています。初ヒットを打ったコバがホームに生還しています。片手に向こうのフォアボールも効きました。幸先よく1点先行パワフルスピリッツ、2アウトランナー3塁1塁でバッターは近谷。打率はチームトップ4割3分8厘。勝負強さも売りの打点6です。打率打点ともにチームトップという近谷。しかしこの1球1球はいいところがきます。ランナーは3塁1塁、そしてランナー1塁ランナースタート、2塁を送る、しかし送球がそれた、その間に3塁ランナースタートしている、クーニンホームイン。パワフルスピリッツここで仕掛けました、ダブルスチールのような格好でクーニンが3塁からホームに帰ってきています。カリスマいいよ、小技、小技のカリスマ小技やな、大学日本代表にも選ばれている日本を代表するこの軟式野球のサウスポーピッチャー、渋谷を攻める中で機動力も生かしてきたパワフルスピリッツ、いきなり2点を取っています。泥臭さがいいね、いいよ泥臭さ、泥臭、このチーム泥臭。さあとなるところ打点チームトップの近谷、得点圏でチャンス拡大、3球目空振り、おーグッスイングッスイング、グッスイングッスイング、非常にいいと思うぞ。シーズン4としても打率5割が目標という近谷、うん、際どいコース、バッテリーはストライクコールかという、そんな動きに見えましたが判定ボール2エンド2。カイトが帰ってくれば3点となるとかなり大きいんですが、インコースさばいた、3塁ゴロ、サードクロイスを一塁に送って池田が取ってアウトです、スリーアウト。しかしパワフルスピリッツ1回の裏、カイトのセカンドゴロ、さらにダブルスチール、2点を渋谷から取りました。1回裏終わって2対0、パワフルスピリッツが先制です。とりあえず追いつけましょう、はい、次は、まず先頭では先頭、先頭やな、
ヨヘがそのわけわからん声かけするなんて叩かれててちょっとやんでたんですよ。いや全然いいですよね。全然大丈夫だよ。全然大丈夫。監督が言ってるから。じゃあもうみんながグーだー。うん、確かにみんながグーだよな。はい、そう間違いない。幼稚園の方にあやすみたいな声してみんながそうだよ。悪くないよな。さあ、ヨヘの声に工藤監督も思わず笑顔。雰囲気はいいパワフルスピリッツ。2回の表の守備です。桃沢大学軟式野球部は4番レフトの加州1年生。いいね、構えがいいんだよ、構えが。初回はフライアウト3つの三者凡退。攻めて攻めて攻めて、攻めよう攻めよう。大丈夫大丈夫。先ほどベンチに帰った後も工藤監督と話をする姿があったマウンド上の海斗。引っ張って三塁ゴロ正面、強い打球ですが大丈夫です。近谷一塁へ強いボール、ここは高いボールになりましたが大丈夫です。正義が取ってワンアウト。ご覧いただきましょう、カシューの速い打球。サード正面、土のグラウンドの分少しショートバウンド難しい処理なんですが、落ち着いてグラブに収めて一塁への送球も高かったんですが正義が取りました。いやいやいや、ワンアウトの駒澤大学軟式野球部、5番ショートの栗原2年生です。いいボールから入りました、アウトコースへ。テンポも上がってきた先発パワフルスピリッツのカイト。変化球振らせた、どうだ、スイングはしていません。俺に振られた、オッケーオッケー、俺に振られた、オッケーオッケー。再び変化球を続けましたが外へ外れています。2ボール1ストライク。いけちゃん、安心感安心感。今日はカイトと向こうというバッテリー。インコース詰まってファウルです。押してるよカイト、グーグー。先ほどのカシューのサードゴロが今日初めてゴロの打球。フライアウト3つというここまで。低めの変化球わずかに外れています。楽しんでいいね、笑ってるね、いいよ楽しいね。どうして変化球が止まるか考えろ。インハイのボールはファールです。はい、どうしてそれ、はい、変化球が止まるんでしょう。腕の振りが違う。違います、変化が早い。違います、投げ方が違う。はい、違います。なんかさ、はい、癖はタイミングが、タイミング遅いんだよ、バッター。あータイミングの取り方に。あ、なるほ ど、 なるほど。今のもそうだよ、はい、こうやっていってる時に当たってるんだ。フルカウントから打ち上げました。ここもフライアウトになるか。サード近谷取って2アウトです。まだ打者5人、塁には出していません先発のカイト。カイト連携ナイス。こういう時サードもう一度行くよ。めっちゃ多いよ。それで3つかっさらっちゃう。ファイヤー連携いいよ、いいよ。はい、内野ちゃんと自分で呼び込めよ。はい、6番キャッチャーの山田を迎えています。初球は変化球から入った回と2点の援護をもらって、その後の大事なピッチング2回の表です。再び変化球。とはいえ強豪、そして敗れたこともある駒澤大学軟式野球部、一つ隙を見せると一気に来ます。シーズン3では1対9で敗れました。直球はボールです。キャッチャーはちょっと外に構えていました。いいボール、コースに一体に見えたんですが判定ボール。さあ3ボールになりました。いっぱい決まっています。3番ちょっと球数自体は増えていますけれども、それでもしっかり抑えます。引っ張ってファウル、ここも追い込みました。
これで打者6人に対して3ボールに行ったのが3人目ということになります。球数の多いカイトですが打ち上げました。打ち取った当たりか、キャッチャー向こう、スイング、キャッチアウト、ナイスプレイ。キャッチャーバーンフライ、三者凡退。2回の裏カイト、ここも三者凡退で抑えまして、駒澤大学軟式野球部無得点。2回表終わって2対0バーブルスピリッツがリードしています。最後コウ君、さあ今日もカイトの好投でチームの雰囲気、そしてバッティングの流れいい方に傾いているパワフルスピリッツ。この下位の打順から点が入れば大きい流れをさらに生み出すことができます。7番セカンドのコウ、コウ君、この時セカンドから来た、セカンドから来た。出塁率もっともっと上げていきたいんですが、なんといってもセカンドというセンターラインを守る一人です。いや、そのスイングでいいと。ここは外のボール、空振り三振。インコースにも意識がある中、外のボール振らされました。渋江が先頭バッターを打ち取っています。ワンアウトです。笑っとけ打席で、いいえ。さあベンチからの声に応えて正義のスマイルも飛び出して、ワンアウトランナーなしでバッターボックス。初球は空振りです。いいよいいよ、正義それでいい、それでいい。ダイナミックなフォームから繰り出されるボール、かなり伸びもありそうなこのマウンド上、駒澤大学軟式野球部の渋江。いいね、やつ。グッ。いいね、軟式野球やるって大事なことだよ。ああ、ナイスアイだ。高め選んでいます。さあ、スリーワン。渋江投手も初回デッドボール、フォアボール、少し制球に苦しんで、まあ、結果内野ゴロ、ダブルスチールで2点を失いました。5球目外れました、フォアボールです。パワフルスピリッツワンアウト1塁、2回の裏2点リード。コバ初球から行け、初球から。コバ来たぞ、サイン見ろ。コバサッカーちゃうねお前。バイトすんのお前。なんで持ってんの、出してる途中に。うわ見ろよ。さあ井田チャンネルコバ、ここは何をしてくるんでしょうか。相手にとっては不気味。バントの際あんの、したかったらしい。あ、したかったの。自分の判断ね。顔離れてるぞ。バットと顔一緒。バットと顔一緒。コバ。もう打て。バットと顔一緒の目線。もう打てよ。もう打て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 。いいよ。いいよ。もうバレた。お前のバットバレた。9番のコバ。一塁には正義がいます。よっしゃ。打った。そして一塁は大丈夫です。正義。さあコバ、こっから何でもかんでも振るなよ。ストライク投げ。やめろ。追い込まれましたんで、ここから小技というのはなかなか難しいところ。コバ、笑って。そう。まだまだ打席には余裕がないかもしれませんが、それでも工藤監督からの声が上がります。当てろ。3ヶ月何やってきたんだ。卒論。卒論。見ました。コバ。いいよ。思ってれば上振れよ。上。空に向こうからも声が飛ぶ。トゥートゥーから打った。ピッチャーゴロだ。取った。指名二塁送る。セカンドベースカバーアウト。一塁送球。ここはセーフになりました。ボールは。あ、これ戻らないとです。どうでしょうか。タッチアウトになりました。あるある、下がれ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 、そうだそうだ。
それはなかなか、それはね、なかなかね。オッケー、ルール覚えた、ルール覚えた。すいません。大丈夫、大丈夫、いいよ、いいよ。いや、本当ね。いい、いい、大丈夫、大丈夫。ナイスチャレンジ。俺もなんか、よく、よく出しちゃった。あれ、なんか入ったの知っとった。知ってるやだ。お前、知識あんだろ。知識。よく出てた、侵入しようとしちゃった。いいよ、いいよ、いいよ、いいよ。ないです。笑顔、笑顔増えたよ。前のプレーで笑顔増えたよ。何しとんねん。先発の海藤、まだここまで打者6人ランナーを出していません。3回のピッチング、7番指名打者の1年生野口を迎えます。変化球か、まずはストライク1。2回まで32球を投げています。先発の海藤、声出てるよ。いいピッチャーだ。いいね。さあ来るぞ来るぞ。打順一回りを迎えるこの3回の表、駒澤大学軟式野球部。オッケー、オッケー、飲み込もう、飲み込もう。少しボール球も多いですし、駒澤の方もよくボールを見極めてきます。滑らない滑らない。ここも見ていきます。ここまで空振りというのがあまり取れていません。チームに任せよ。振り上げた、やや大きな当たりか、しかしセンター風に取りました。おっと大丈夫か、滑りましたが大丈夫です。センターフライに倒れてワンアウトの駒澤大学、3回の表です。チームで守ろう、はい、チームで守ろう、チームで守ろう、チームで。8番の2年生池田、初球打ちです。さあどころ突っ込んでくる、近谷取った、軽快だ、1塁送ってアウト、2アウトです。近谷もこれで3回目の守備機会きっちりこなしているパワフルスピリッツ。背番号が9だ。背番号が9だ。さあバッターボックスは9番の、ここは大和です。バントに来ました、キャッチャー向こう、一塁送球高い、バックアップはライトが入りますが、ちょっとここはテイクワンベースが与えられそうです。さあ駒澤大学としては初めてのランナーが出ています。向こういいからいいから、また1番で、1番、2アウトランナー2塁でトップに帰って1番の小林、1打席目はよく粘りました。いけよいけよ、ここも粘られると嫌なシーンです。1打席目は10球粘って結局はライドフライでしたが、小林レフトに行く確率は、変化球でさあ先に追い込んだ先発カイト、はい、キャッチャー見えてるね、見えてるね、見えてるね、次何かな。駒澤大の1番小林はここから先ほど3球ファールで粘りました。いいよ見えてて、空振り三振、ここはカイト初めてのランナー出しましたが、高めのボール振らせて三振、アウトコースのボールでした。ランナー出しましたがゼロ、序盤の3回をゼロというカイト、今日もいい立ち上がりとなっています。3回表終わって2対0パワフルスピリッツ、依然2点をリードしています。完璧っすよ、これ。
ナイス配球、ナイス配球。基本的に外、内角あんま来ないからもうバッターは外角1点攻めで張っていこう。追い込まれたら対応する感じ。 OK、 はい、最後、はい、攻めてこないから、追い込まれるまでは外角線を一点張りで。さあ、鉄兄からも少し内外のこの目付けの部分、意識の部分、各バッターにアドバイスが来ました。打順今日は1番というヒロム、1打席目はピッチャーゴロです。最後ヒロム君出よう。オッケーオッケー、ナイスアイ、ナイスアイ、いいよ。そうある程度意識をつけることができるかどうかヒロム。その外の球を振っていきました。ここも外、ここでしょ、一番の真骨頂。左ピッチャーの指名としては左バッター外中心の配球になっています。カウント 1-2 から。まだここまでヒットはこの後の2番コバが打っているだけというパワフルスピリッツです。フォアボール2つ、デッドボール1つという先発の渋江。日本を代表するサウスポーですが、空振りの三振。大丈夫大丈夫大丈夫、オッケーオッケー、切り替えて切り替えて切り替え切り替え、2つ目の三振を奪いました。ワンアウトです。切り替え、今日は 1,2 番コンビ入れ替えたんですが、ヒロムについてはヒットらし。打たないかんっていう気持ちは本当によくないね。焦っちゃったね。焦りはある。2番に打順を下げたコバ、先ほどヒットを出ました。初球は少し変化がかかったか、ワンストライクです。 1,2 番は左が並んでいます。ここも外寄り。インサイドから真ん中より1球来ましたが、ここは選んでストライク 1-2。 先ほどはセンター前に落ちるヒット。さあ、ここ追い込まれて打ちました。ピッチャーの目を越えます。二遊間セカンド、一塁はギリギリアウトです。野球ツーアウトからだよね。取れた。そうだ。こっから打ち取らせ。なんか今自信なんか言ったな。なんか野球ツーアウトからだよ。ツーアウトからだよ。お前叩かれすぎ自信なくなってるよ。自分の声。ツーアウトからだよ。バッター、クーリー。長打長打。はい、ゴー。お前のクーを。グーだグーだ。こっからの攻撃はクーだ。先ほどはフルカウントからインサイドデッドボールでした、クーニン。さあ、バッテリーとしてもそのインサイドを思い切り攻められるかが大事になります。この2打席目来ました。しかし2ボール1ストライクです。初回のパワフルスピリッツの2点以外は小康状態というこのゲーム。どんどんインコースきます。ただ3ボール1ストライクになりました。バッターすごいな、自信があるもん。高めのボール強振、なんだか狙っていたようなスイングです。しかしバットは空を切ってフルカウントになった3番のクーニン。高めのピッチャー返し、ライナー弾いた。渋谷しかし落ち着いている。一塁送ってアウトです。スリーアウト、いい当たりだったんですがピッチャーライナー、結果ゴロになりました。スリーアウトチェンジ。この回駒澤大学渋谷三者凡退に抑えています。3回裏終わって2-0、パワフルスピリッツがリードしています。はいどうはいどう、バッター2番からです。ショート行ってるよ、ショートフラーあるよ。そろそろ飛ばして。次の1点はどちらに入るでしょうか。2番の戸下、
ヒット自体もまだカイトは打たれていません。打たせて取るピッチング、フライアウトが若干今日は多いかな、あと球数も多いかなというところ。3回まで43球です。おいおいおい、リードするな、よっしゃ。ここはストライク2から入ってきました。この変化球、行け、どんどん。変化球打ち上げました。再びフライが上がりますが、センター空人前進取りました。センター空人へのフライ。4回の表の駒澤大学軟式野球部ワンアウト。球数50というのも見えてきました。マウンド上のカイトです。今日も安定感たっぷりのピッチング。3番はサードの黒磯。なんと強振ですが空振り。いやいやいや、さあさあ上下左右行こうか。上下左右、上下左右、上下左右。ここも空振りです。工藤監督からも上下左右信頼を寄せる、そんなコメントも出ていますが、さあ上下左右、ストライクゾーンを広く使っていきたいマウンド上のカイト。いいよ、リラックスいいよ。いやいやいや、3球勝負で強いスイングで空振りがある黒磯ですが、ここは少し抜けました。上上上、足上がってる。次から下下下。さあ次の球よ、次の球。さあ追い込んでカウント、ワンツー。先発のカイト、外いっぱい、見逃しの三振。追い込んでから強振の目立つ黒磯に対して外角いっぱい、変化球が決まりました。ツーアウトです。向こういいよ。今日バッテリーを組むのは向こう。見えとる、見えとる、向こう。いいキャッチャーよ。向こう見えとるな。リードもよく、ここはカイトを盛り立てます。いいよ。頼もしいよ。4回2アウトで4番の歌手1年生です。打ちました、大きな当たりです。センターの前に弾んでヒット。駒澤大学軟式野球部初めてのヒットは4番1年生の歌手が打ちました。初ヒットが出て、さあここは気をつけたいパワフルスピリッツ。4回表、駒澤大学は2アウト1塁、5番の2年生栗原。パワフルスピリッツもこの後の継投というところを少し考えていきたい時間になりました。初ヒットにも動揺せずにいけるかどうか、カイト。ワンエンドワン、ボールは来ています。ファールチップか、カウントワンツー。いい牽制、牽制も入れます。今さら言ってる、牽制の球走ってる。いいね、乗ってる乗ってる。はい、見たな見たな、それよ。はい、空振りの三振、スリーアウト。この回は三振2つ、今日3つ目の三振を奪ったカイト。そして向こうのバッテリー、初めてのヒットを許しましたが、カイト4回まで駒澤打線をゼロに抑えています。2対0、パワフルスピリッツがリードしています。よし、やっぱエースかなあいつ。みんないい、みんないい、オッケーオッケーオッケー、みんないい、みんないい、みんないい、クリスです。さすが、怖
マが一番いいんだから。マジ暇なんだ。お前が一番いいぞ。初回の2点だけだから追加点取っていきましょうよ。最後最後。駒澤大学軟式野球部がピッチャーを変えます。2番手の吉田がマウンドに上がりました。ピッチャー吉田か。予習してないわ吉田は。吉田君か。ピッチャー吉田ね。最初からビシビシ決まるピッチャーって早々いないんだ、はい、あまりコースを打ちに行くっていうよりは最初は甘いとこ甘いところで、はいはいはい、でテイクバックがちょっとちっちゃいのでちょっと差し込まれ気味になりやすいので、ちょっと いつもよりはちょっとさタイミングはちょっとパッて投げるじゃん、早めに取って、はいはい、変わり花ってチャンスって言うからな。いやワンからじゃん。野球って変わり花チャンスって言うからな。お気づかれや。オムがおる、オムがおる、オムが1,2,3 っていう風に打つイメージよりもどっちかっていうとショートの頭とかさレフトのイメージにしとけば変化球も止まりやすい、うんね、こっちって言うとキャーンって振っちゃうんで、はい、イメージ、はい、でそれで変化球がパーンってこっちに行く分には全然 OK。 駒澤大学のピッチャーが吉田に変わったところでパワフルスピリッツはチャンスにしたい。この4回4番キャッチャー向こうから始まります。工藤監督からもそれぞれの打者にアドバイスが出ました。これを活かせるか。向こうさんからいいね。右ピッチャーの吉田に代わっています駒澤大学。速いボールピッチャー返し抜けていく、ショートの横抜けていく、センター前ヒット、チーム2本目のヒット。相手の投手の変わりっぱなを叩いた4番の向こう。いいじゃん。ご覧いただきましょう。ゆったりとしたモーションから外のボール、しかしきっちりミートで打ち返しました。今日は視聴者の募集によりずっと笑顔で試合をするという縛りルール、そんな笑顔が弾けるようなヒットになりまして、5番ピッチャーのカイトです。普通にしてれば、はい、笑顔が出るんだから。工藤監督からも逆方向への意識を言われていました。初球は大きな空振り。笑ってないぞ。球の出どころも見にくいピッチャーというこの吉田、変化球で外れています。満塁から先ほどはセカンドゴロ、打点が1ついているカイト。おい、マジでいい。狙ってるね。おしいやいやいや、全然打ってるね。強いスイングで、さあファールにはなりました。カウント1-2、追い込まれているカイト。いけカイト。いつもの強い打球がライトへ、それとも追っつけたのレフトなのか。1-2から引っ張った、ファーストミット弾いてライト前、転がるヒットになりました。向こうは2塁ストップ。スローモーションみたいな速さだ。速すぎる打球、相手のミットを弾き返したという感じでライトに運んだカイトのバッティングです。ちょっとインコース食い込んでくるところを強振ライトへ持っていって、さあノーアウト二塁一塁。パワフルスピリッツ今日最大のチャンス、4回の裏追加点なるかというところで勝負強い近谷。当瞬バントの構えを見せました。攻めるのはいいけど戻りもね。最後つないだ。向こう、チームとしてはどういう作戦になるのか。2球目、速いボール1エンド1。いいよいいよ。向こう、もうちょい落とせ落とせ、体重落とせ。違う違う、そっちじゃないか。うまく変化球をつけてセンターの右、ワンバウンドヒットになりました。向こうは3塁回る。走れ走れ、懸命に走って今ホームに帰ってきました。ホームイン、近江のタイムリーヒット。3-0、パワフルスピリッツ3連打、貴重な追加点、4回の裏もぎ取りました。やはり勝負強さ健在のこの近江、これで7打点チームトップ独走に入ってきました。
逆らわないバッティング右中間センターより、鹿へのタイムリーで欲しかった追加点がパワフルスピリッツに入っています。あいつ、ウィル、もうスピリッツ鹿やばい。3塁だ、3塁だ、待って、待って、さあバッターボックスは7番の甲、畳みかけるかパワフルスピリッツ。1球目、おランナーがスタート、1塁ランナー近谷、2塁を陥れました。いけいけという感じのパワフルスピリッツ、ノーアウト3塁2塁。前来ちゃうから抜いちゃえ抜いちゃえ、誰誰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 誰お前の。そして3ボールです。さあここは絶対バッテリーとしてはストライク欲しいところですが、見ました、フォアボール、ストレートのフォアボールで満塁、しかもノーアウトです。正義パワフルスピリッツ、今日1回に続いて2度目の満塁のチャンス、バッターは8番の正義。初球フルスイングはファウル、フォアボールの後の最初のボール振っていくのはもうセオリーですが、ここはファウルになりました。近谷タイムリーで追加点、さらなる大量追加点のチャンス、パワフルスピリッツ。4回の裏、池井ベチャッチャー前に弾いた、花が突っ込んでくる、回答どうだ、ホームイン、放送に相手の隙の一瞬をつきました。素晴らしいランニング、素晴らしいランニングだ。これ何、これ野球でしょ、無敵の人、無敵でしょ。あのパフォーマンス以外は完璧やな、最後のそれ以外。それぞれランナースタートも切っていますんで、ノーアウト3塁2塁、カウント1エンド1です。鹿屋が3塁、甲が2塁、3球目、さあ正義の表情、チャンスではありますが少しこわばっているか。ここはどうしても結果が欲しい、バッティングカウントから打ちました、レフトへ上がったフライ、さあ飛距離はどうか、この位置で取る、三塁ランナーは戻ります。正義はレフトフライでワンアウトです。正義まだワンアウト、まだワンアウト、打てよ。さあワンアウト三塁二塁、なおもチャンスのパワフルスピリッツ、ここで迎えるはコバ、まだヒットも打点もありませんが、果たして。コナミ